どうぞ。YouTube。緊張しないで。どうでしょう。グッドですか。飲めますか。浅入りじゃ深入りっていうとちょっとどちらかと苦い方でいい酸味はないと思う。ない。酸っぱいの酸っぱくない。はい。イエーイ。よし。OK です。よし。いっぱい食べてください。いっぱい作るんで。YouTuber さん。シャンさん食べて。私サングラス取っちゃった。いただきます。熱いよ。うまいやろ。マジさん食べて。でこれ何個でもいけるわ。でしょ？ギルティーだよね。
もっと近くして。怖い怖い怖い。何もない。何もないです。いいと思います。上手だな。上手だな。初めてじゃないか。上手だな。湖。あ、題名湖。はい。湖です。題名は。あ、これ絶対できないです。できないです。できないです。サラサラすぎる。おお、すごい。できてるじゃん。いや、これはできてないです。すごいよ。あ、ちょっと。これね、マジで難しいんだよな、この音だね、なぜか。キャンプの多分そうだと思う。美味しいです。あ、マジですか。あ、いい感じ。あ、いい。わちゃわちゃ。わちゃわちゃ。いいですね。富士山綺麗で。ビデオ。ビデオ。写真もう一回。